はい、選挙の投票所に来ています。今、11時半ぐらいなんですが、選挙で並んでますね。びっくりしました。これが9時ぐらいですとね、まだ全然、今日は出足悪いなみたいな感じだったんですけれども、今ここで 12% ぐらいの投票率で出てます。まだね、お昼前だというのに、うわ、並んでます。はい、また今度他のところに行きました。ここは他のところと違って、他のところというか前のところと違って列はできてませんね。12時45分ぐらい、午後ということですね。果たして12時現在の開票率は上がってるでしょうか。そんな感じでちょっと見ていってみましょう。開票率出てます？向こう側に出てるんですけど、僕はここの、あの選挙のあれじゃないんですけど、うん、どうしたらいいですか？じゃあ入り口こっちということ。どうしようかな。出口から回ってもらって、出口のところに表示してあるんですよ。一旦出てもらって、一旦出てもらって、はい、じゃあこっち一緒に行っちゃってもいいでしょ。選管の人ですから。ここ会場の中にあるんですね。会場の中、ここの他は大体外であるんで。ここ結構行ってる。朝全然出足が悪かったんですよ。だからどうしたもんかと思ったら、もう一つ向こうの方の学校の方はずらーっと並びました。12時ぐらい。ここも割と並んだりしますね。結構でも投票率は高いな。はい、間もなく14時になろうとしてますが、また投票所に来てます。さて、投票終わった人が歩いてますね。さあ、14時の、開票はどのようになっているでしょうか。今日は人来てますね。14時です。すみません、はい、今の投票のパーセンテージはどこに出てますか？出口の方。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、ということで出口回ります。ね。さて、どれぐらい今投票率上がってるでしょうか？あった。1時の結果が出てます。22.27%。 はい、次々と投票所に来てます。また一つ
歩いてると結構投票所って簡単に見つかるんですね、まあ、学校ということで、まあ2時台ですけども、ここの、あれをちょっと見てみましょう。すいません、得票率どちらの方に出てますか。ちょっと待ってください。はい、ちょうど午後になって人がいっぱい、集まってます。投票に続々と詰めかけているというそういう感じですね。他のところも結構多かったけども、ここも結構いっぱい人いますね。お願いします。すみません、はい、やっぱりあれだね、あの朝は伸びてなかったですね。やっぱ寒いですね。今1時現在で 23.8%、 これから続々とね、ここ出口調査っていうのは誰か来てました。そうですね、来てましたけど、まあ、こっちはタッチしてないことになってるので。あ、もちろんいるの今も。結構僕もどの人かは実は分からない。そうなんだ。そういうことで出口調査の人はいるみたいですね。もしかして出口調査ですか。はい、あ、どうもどうも、はい、あの出口調査の人がいるかいないかっていうことを確認に投票所に回ってるんですけど。あ、そうですか。初めて見かけました。あ、そうですか。私今2カ所目ですから。午前の部と午後の。あ、そうなんだ。あのまだ言っちゃいけないんだよね。何も言えません、はい、ね、あのどこが多いとかね。はい、8時と同時に出てくるからね。うん、あ、でもそう、初めて見ました。はい、どこ、共同通信。共同通信ですね。はい、わかりました。はい、はい、また一つ投票所に来ました。ここの投票率、ね、投票率はどうなってるでしょうか。なんかね、広い学校なんで車で来てる人とかいろいろいますけどもね。さあどうなんでしょうか。ちょっと覗いてみましょうね。すみません、ここの投票所の、はい、投票率をちょっと知りたいんですが。はい、今現在こちらの方に掲示してございます。はい、すみません、ありがとうございます。さて、25% いったね。あ、2時までの結果が出てますね。 25% いってます。時刻は3時もありました。15時もありました。また新しいところ来てます。さてどうなんでしょうか。3時のあれはもう出てるのかな。ちょっと入ってみましょうか。こんにちは。投票率の、でかいのが出てると思うんですけど、あれどこに、ここの、投票率の、いつも出てますよね、1時間の、あれはどこ、出口、分かりました。はい、さて、どれぐらいいってるか、ちょっとチェックしましょう。あったあったあった。35%来ましたね。すごい、盛り上がっております。3時出たばっかりですね。35.70%、 結構最初はね、本当8時台なんていうのは本当こんな数字だったんですよね。どうなるかと思ってたんですけども、昼ぐらいからかな。そうですね、昼ぐらいから結構また盛り上がっているようですね。はい、
結構まだまだ人が来ています。結構今回、得票率いくかな、どうかな。